元峰キレイです。いよいよ始まりました、第5次聖杯戦争。さて、10年ぶりに出現した聖杯、その行方がいよいよ今夜決定するのです。ちなみに皆さん、宝具とか使うのは禁止です。だって街とか壊して危ないじゃん。何を今さら。正直事後処理がめんどくさい。いきなりぶっちゃけたわね。学校生徒全員が衰弱しているなんて事態、どうやったってごまかしきれん。中年親父の仕事の泣き言かよ。あ、マッチ一本火事。どこの犬も歩けば。犬って言うな。次の対戦は反則負け。次の対戦はアンサマゲーム終了。何？こうして聖杯は今の人類の手には余るものだということか。何いい話だった風に言ってんのよ。だってもうどうしたらいいかわからない。また抜き事かよ。聖杯君、聖杯君。なんだいこと峰君。ランサーが死んでばかりで役に立たないのだ。なんとかしてくれ。しょうがないな、こと峰君は。そして別のサーヴァントと契約結べばいいんだよ。それもそうだな。短かったような。やべえ、どんどん誰かに似てくるぞ。いつもこんなもんでしょ。